この動画見たら確実にモテるからみんな見てってね。さあ行くよ。はい、今から友達に焚き火誘われたので焚き火行ってきます。いやーマジで焚き火綺麗やった。おいやめろお前。マジでね炎がわーってやっとってね、お前誰やねん。何をしてんの？無人島共有してしまったぞ俺ら。犬やばい、犬だ、逃げるぞ。逃げるぞ、3人さん。それでは皆さんおやすみなさい。うわ、騙された人いる